皆さんこんにちは、おはようございます。あいきちでございます。今日は8月の4日水曜日かな、今日は。今現在ですね、長野県の根羽村を走行しております。まあ、例によって、ぼっちさんとですね、道の駅信州平屋で、待ち合わせをしております。朝5時に出発をする予定だったんですけれども、まあ、ちょっとね、いろいろ準備がなかなかできなくて、5時半ごろ出発しようとバイクにまたがって、スターターを回したらエンジンかかんないんですよもう何度やってもかかんないもんだから、まあ、これ以上 やるとバッテリー上がっちゃうと。でぼっちさんにもう今日やめるわと電話をしましたらですね、全然出てくれないんですよね。何時や、6時前ぐらいでしたっけ電話したのは。もう汗だくになりましてね、朝早くからもう汗拭って服脱いでどうしようかな、やっぱりなんか連絡しなきゃいけないよなと思って、エンジンかかんないからもう今日やめるとで何気なくですね、またバイクまたがってスターター回してみたんだ。そしたら最初はね、スターターはね回りますけども、エンジンがかからなかったんですけれども、でもう一回やってみたらブルーンってエンジンかかったんですよ。まあ、ガス欠っていうことでもうなかったんですよ。別にフィルゲージは点滅してなかったし、まあ、そういうことでもう一回電話をしましても全然通じないし、でまあ、それでまあ出発したんですけれども、スタンドによってガソリン入れて、で何度電話しても、まあ、ぼっちさん電話出てくれないもんだから、で途中でですね、道の駅の設楽ですか、そこでちょっと止まってまた電話したんですけども、全然電話出ないし、でそれでですね、ちょっとインカムがですね全然繋がらないんですよね。あ、そうだ、携帯電話変えたから繋がんないんだペアリングをまずやらなきゃいけないんじゃないかとで、まあ、それに気がつきました。そこでね、まあ、それでペアリングやって来たんですけども、でペアリングやったらですね、ぼっちさんから電話ありまして、今着いたと。で電話があったんですが、まあ、30分ぐらい待っといてくれとまあそういうふうに言いまして、今現在向かっております。あと15分ほどかかりますね。もう9時回ってますよ。8時集合だったのが9時2分です。それは1時間遅く出てるんですからね。で20分ぐらい休憩しましたので遅くなりました。休憩なしで私の自宅から平屋までですね2時間半かかるんですよ。集合場所が遠いですまあ、ぼっちさんも30分ぐらい遅れて着いたみたいですが、まあ、いろんなトラブルありますね。そういえばですね、ぼっちさんとどこへ行きますかと言いますと、どこでしたっけ私は今日ぼっちさんについて行くだけですから、本当はね、私は今日大だるみ峠に、行こうと思っていたんですよ。2300メートルぐらいあるんですかね、峠が。あ、峠道で一番高いところだと、まあ、そういうふうに言われておりますけれども、でどっかの、まあ、近くのキャンプ場で、キャンプをやって、それから高ぼっちでも行こうかなというふうに思っていたんですけれども、でそういうふうに計画しておりましたら、ぼっちさんから電話がありましたね、霧ヶ峰行くぞと大だるみ峠行ってそれから霧ヶ峰、回ればいいかと、まあ、こういうふうに思っていたんですけれども、よくですね調べてみますと、なんか大だるみ峠でですね、今日と明日通行止めっていうふうに書いてあるんですよね。まあ、どこが通行止めかよく分からなかったんですけれども、で、まあ、ちょっと行けない、通れないといけないからもうやめたとまた次回にしようと、まあ、こういうふうに思いまして、まあ、今日はぼっちさんとお付き合いをすると、まあ、こういうふうにしました。行き先はですね、霧ヶ峰の霧ヶ峰キャンプ場、今日そこへ行きまして一泊して、多分明日になるかと思うんですけども、ヴィーナスラインを走ると、こういった計画でございます。はい、道の駅信州平屋に、到着いたします。
ぼっちさん待たしてしまいましたね。はい、ぼっちさんと会いまして、今信州平屋を出発いたしました。30分ぐらいいましたね。今日は本当にいい天気ですね。空気が澄み切ってますよ。今日は昨日雨降りましたからね。なんかこの道はアップルロードというふうに書いてありますけれど、はい、道の駅たぎりの里があと3キロでございますが、その前にガソリンスタンドによってガソリンを入れたいと思います。今現在、満タンから185キロ走ってまいりました。フュエルインジケーターのメモリも一メモリです。まだ点滅はしてませんが、すごいですね。気持ちいいですね。青空が広がって右にも左にも山がそびえ立っております。愛吉。はい、ガソリンを入れて 4.9 リッター入りましたね。180キロです。リッター35ぐらいですか。山越えですかね、これ。愛吉。はい、キャンプ場に向かっております。Let's pick up every piece. No more.